はい、どうも、チャンネル隊長の隊長です。今、僕は、ステップワゴンの中からお送りしています。今日は、なんと、嫁が帰ってきません！よっしゃー！というわけで、なんでかと言いますと、嫁がいない間に、いろいろ仕掛けれるからです。まあ、これが YouTuber の差がなんでしょうか。ね。はい、ここは愛知。ね。今日ね、何をやるのかと言いますと、嫁にドッキリを仕掛けて、驚かしてやりたいなと思います。先日ね、ちょっと嫁とね、一緒に出かける機会があったんですよ。その時にね、たまたま立ち寄ったサービスエリアにですね、もうすっごいね、立派なね、キャンピングカーが止まったんですよ。もう車の中に住めるタイプのやつ。で、そのキャンピングカーを見た嫁が、いいなーって、いつかこういうの欲しいなーって、言ったんですよ。いつかではなく、今にしてやろうと思います。もちろんね、そんな車買うほど余裕はないので、このステップワゴンをね、キャンピングカーに改造して、驚かせてやりてえなと思います。で、今ね、この僕の右側になんかすごい、どでかい機械ありますよね。このデブな僕がね、横にいてもね、多分大きさわかるんじゃないでしょうか。かなり大きい機械があります。はい、こちら何なのかと言いますと、こちらね、ブルーティーっていうメーカーさんが、出しております、ポータブル電源でございます。はい、もうポータブル電源の次元じゃないね、これ。今までね、ポータブル電源とか僕がね、ご紹介してきたんですけど、いつもね、だいたいドライヤーが使えます。これは使えません。とかね、それぐらいの次元だったんですよ。っていうか、ポータブル電源で、ドライヤー使えるって言ったら相当いいもんですからね、皆さん。はい、全然いいものなんですけど、こちらもう次元が違います。こちら一度に使用できるワット数5000ワットでございます。やばくないですか。これもう意味わかんないよね。5000ワット使えるんで、普通に多分家にある一般家庭にある電化製品全部動かせます。だからもう洗濯機動かしながらドライヤーで髪乾かして、その間にパンをトースターで焼いたり、そしてテレビを見て、ネットフリックス見て、よしパパスイッチを充電しながら使うぞ。はい、これ一斉に全部できてしまいます。もうすごいですよね。というわけで、まあ、今回こちらね、このブルーティーの AC500 というこの製品をですね、なんと提供していただきました。ありがとうございます。というわけで、今日はですね、こちらを使ってこの車を家にしてやろうと思います。はい、それじゃあ行ってみよう。とりあえずね、まあ、寒いですよね皆さん。僕だけかな。やっぱりこたつ欲しくないですか。ちょっとこたつ持ってきます。まず入る。おお、入った入った。はい、こたつが入りました。はい、こちらのね、こたつが確かね、200ワットか300ワットか確かそれぐらいやったんですよ。こたつ入れちゃおうか。入るよね。入りますよね。AC 出力オン、スイッチオン。あ、今出てます。今305ワット。出力してますよってのが出てます。あったかい。あったか、すごい。こたつ今入ってます。車の中でこたつ使えてやばくない。え、すごい、すでに感動しております。とりあえずやることね。やることないっすね皆さん。やっぱりね、こたつのお供と言ったらテレビですよね。はい、そう思いまして、はい、こちら用意しました。はい、ネットフリックス見れる。もう家、リビングじゃん。え、やばくないこれ。でね、まあ、これはね、今ね、この照明用のね、まあ、別のポータブル電源なんですけど、テレビ自体はですね、皆さん見てください。ちゃんとですね、ここから撮っております。今ね、こたつとテレビ合わせて今340ワット消費しております。電気は今 95%。はい。で、ここで電池がこうね、見れます。こちらが、まあ、バッテリーになるんですけど、これ最大6つまで繋げることが可能だそうです。なんとですね、ソーラーモジュールを使うことによってね、ソーラー発電も可能でございます。まあ、すごいですよね。やば。やば。テンション上がってきた、これやべえぞこれ。はい、ポータブル冷蔵庫を持ってきました。やべえ、お邪魔します。お、着きました。今日のね、飲み物とか食べ物をね、ここにぶち込んでいきたいと思います。皆さん、お腹空きましたよね。僕は空きました。
今日は、まあ、せっかくね車の中でこんだけ電気使えるんでちょっとね電気を使う調理器具でご飯作ってみたいなと思います。今回使うのはこちらです。以前ねあの動画で僕ご紹介したノンフライヤーでございます。これめちゃくちゃいいのよ本当に。で電気調理器このノンフライヤーを使ってご飯作ろうと思います。まずこれ開けます。こんにちは。最初の食材こちらです。アンパンマンポテトというわけでね、はい、みんな大好きアンパンマンポテトをね今日は召し上がりたいと思います。あ、いい香りだな。でこれぶち込みます。イエーイ、ぶち込みます。スイッチオン。すげー、車の中でノンフライヤー動いてる。それではねしばらく待ちます。できました。開けてみましょう。オープン。うわちょっと待って、焦げた焦げちゃいましたね。まあ、とりあえずちょっと失礼します。おー、あ、でも、あ、裏側はいいね。はい、というわけで車内で作ったアンパンマンポテトいただきます。欲しくない。これ詳しく言うと、さあ車の中で作ったアンパンマンポテトどういったお味なんでしょうか。はい、それではね、我らがヒーローアンパンマン、我らが主役アンパンマンからいただきたいと思います。取れねえなこれ。アンパンマンいただきます。うまー、やば。皆さんこの電源で作ったんですよ。やばくない、すごいな。いや、ポータブル電源で揚げ物が作れる日が来るなんてちょっとケチャップつけちゃおうね。デブはちゃんと調味料持ってますから。はい、はい、というわけでお次はこちら唐揚げ。はい、まあね、冷凍の唐揚げって美味しいですよね。それが車の中で食べたらさらに美味しいですよね。うわ、すっげえ、めっちゃニンニク効いてる。うわ、数も少ない、すごい。はい、それでは皆さん15分後にお会いしましょう。はい、唐揚げができましたね。はい、ちょっと開けてみましょうかね。はい、おー、聞こえる、めちゃくちゃいい音してますけど、これどうかな、食べれるかな。ちょっとこれでまだ冷たかったね、あれなんで。いただきます。開く。うぶ、あー美味しい、やば。いやもうこれキャンピングカーだろ。テレビ見れて、揚げ物食えて、こたつにも入れて、冷蔵庫でねキンキンのビールやお酒が飲める。で電気もまだまだいっぱいある。これもう家だわ。お次はこちら、オーブントースター。はい、これね新婚当時から使っている小泉のオーブントースターでございます。オーブントースター、こちら1200ワットでございます。1200ワットですよ、1200ワットね。ちょっとこれで今からですね何を作るかと言いますと、ピザー。はい、なんかセガみたいな。はい、今からねこのオーブントースターを使ってピザを焼きたいと思います。うわ、すごいチーズのいい香りがしますね。いきます。まあ、12分って言って大体ね13分ぐらいかかるんだよね。お、こちらの方では今表示が今1200ワットで出ます。ということは今この子通電してますね。あ、来ました来ました。赤く光ってます。これね、車の中やねこれ。これ車の中ですよ皆さんこれ。お、もう焼けてる。はい。うわうわ、なんかチーズが奥の方で熱々、はい、できました。熱々、皿がない、皿どこ行った、皿がない。いただきます。あ、うまっ、おいしい、これはいけますね。もう一杯、失礼します。いやー、最高だなこれ。トースター問題なく使います。
車の中で生活、早3時間ほど経ちました、まあ、ご飯も食べて、まあ、テレビ見て、まあのんびりしたんですけど、おやつタイムといきましょうね。おやつタイムはデブにとって必須なんですね。今日のおやつ、はい、こちらです。じゃーん、今川焼き。はい、今川焼きカスタードでございます。デブはカスタードが好き。はい、そしてですね、甘いもんばっかりじゃね、あれなんで、はい、コーヒー。はい、というわけで今からね、もうポータブル電源じゃ、まあ、ご法度と言いますか、まあ、まず普通のねポタ電ではできないトースターとこのポット、これ同時に使ってみようかなと思います。まあね、あのこれだけじゃなくて今こたつもついておりますし、テレビもついております。冷蔵庫もついてるからね、今ね、この状態でちょっとね、あのきちんと動作するのか試してみたいと思います。エアポットスイッチオン。今ポットに今電源つきました。こちらは今1000ワットですね。1043ワット、今電気が流れてます。そしてそこにこいつだけでも1200ですよ。はいはい、えい、とりあえず5分。今消費電力は2200ワットでございます。そしてこたつはあったかい。うおー、やばっ。しばらく待ちます。はい、こちら今川焼きが温まりました。これだいぶなんか湯気がさあ、 お湯も今沸けました。今消費電力が今140ワットまで落ちました。イエーイ。どうかな。あ、美味しそう。いいですね。楽しい。これ何これ、家の駐車場だけどこんな楽しいことある？家の駐車場でこんなに生活楽しむやついる？いねえよな。出ますよ。おー、いただきます。あー、暑いけどいいし。今川焼きはどうですかね。おー、割るの下手。うん、あ、ちょうどいい。外はパリ、中はトロ、うまい。結構ね、いい時間なんで、今日はもうここで寝ようと思います。おやすみなさい。あ、意外といけるな。うん、あ、寝れますね。じゃあおやすみなさい。おはようございます。朝です。はい、というわけで、車の中で一泊してしまいました。ちょっと首が痛いです。首と腰が痛いっすね。まあそれ以外は特に問題ないです。朝ごはん行きますか。はい、残りの電気は今 55% ですね。はい、本日の朝食 30% 引きで買ったネオ黒糖ロールです。それでは出来上がりまで待ちましょう。焦げてる、焦げてる。うわー、焦げた。最悪、焦げた。焦げました。うわ、いただきます。焦げてる。さすがに熱いな、これ。え、俺これでこんなキャンプ行きたいな。ちょっと焦げの味がしますが、美味しいです。今時刻がですね、もう11時過ぎでございます。うちのね、嫁がね、なんか昼ぐらいには帰ってくるって言ったんで、多分もう帰ってくると思うんでね、あの嫁の帰りをこの車内から待ってたいと思います。今嫁が帰ってきたみたいです。音でわかるからね。帰ってきましたよ。今うちの嫁が今帰ってきました。目立つな、あの紫の髪。カーテン越しても分かりますね、これ。おはようございます。おはようございます。めっちゃ驚いとるやん。ようこそ。なんか揚げ物の匂いする。
あなたが憧れてたキャンピングカーを作りました、うん、すごいな。やばいでしょ。こたつ入るんだこの車。うん、こたつ入った。え、マジで。うん、乗る。うん、うん、え、すごいね。すごいでしょこれ。うん、うん、あ、そう、それです。でかでかいでしょ。これ、うちにあったのでかい荷物、僕が触るなって言ったやつ。危険だから触るなって言って、触るな、危険の箱あったね。はい、実は中身はこちらのポータブル電源でございました。すごいね。すごいでしょ。それちょっとタッチパネルなんでポチッと押してみてもらっていい？はい。おお。はい、こんな感じで。へえ。で、これあれなんですよ、ただのポータブル電源じゃなくて、なんとね、5000ワットまで使えてしまうので。だからこたつの。そう、こたつ使って、トースター使って、ポット使って、テレビ見て。あ、テレビ、テレビも、うん、あ、もう全部全部全部、もう冷蔵庫もあるから。やば、ノンフライヤーもある。あ、そう、ノンフライヤーで調理もできるよ。すごいな。機能してる。あ、機能してますよ、はい、すごい。ちなみにですが、こちら家庭の電源1日分賄えてしまうそうです。すごくね。だから洗濯機も普通に動かせるし。マジで？マジで。そうやで。意味わからん、もうリビングじゃん。でしょ。電子レンジも積めるってこと？あ、もちろん。じゃあもうなんか電子レンジ積んだらどこにでも行けるやん。そうなんですよ。コンビニでご飯買ってでいいじゃん。そうなんですよ。冷凍食品も食べれる、うん、そう、この冷蔵庫と、うん、この電源と、うん、電子レンジとこたつとテレビさえあれば。こたつはワンチャンなくてもなくてもいい。あ、うん、あ、来た来た来た。これ意外とパワーだからね。意外とパワーだから。意外とパワー。紅茶飲みたい？飲みたい。じゃあ持ってきてあげるわ。ちょっとお皿と紅茶持ってくるわ。ありがとう。ネオバターロール美味しいけど焼き加減大変難しいですよね。そう、結構てっぺんすぐ焦げる。すぐ焦げるからね。これぐらいカリカリが好き。あ、いいね。じゃあちょっと真っ二つに割ってもらっていいですか？うわー、いいね。うわー、やば。お、お湯も沸けましたね、うん、どうですかこのキャンピングカー。そうなる。車でこたつ入れるって信じられる？信じられない。やばいでしょ。すごい幸せそうですね、うん、もう夢を叶えてくれた道具ですよこれは。素晴らしい。これね、UPS っていう機能がついてて、まあ、UPS ってのはあれですよ、停電時にね、こう電気が遮断されてしまった時に、すぐにバックアップしてくれる電源の機能なんだけど、これがあるとほら、パソコンでさ、我々ね、常に編集作業してるじゃん。いきなり停電が起きた時ってさ、想像するだけでな、怖いよな。パソコンで仕事する人はみんな多分こんな挙動になってしまうんですけど、その時にすぐ瞬時にですね、この子が電源の代わりやってくれるんで落ちないんだよ。で、多分パソコンだけ動かすんだったら、多分この子多分へっちゃらで3日間4日間とかそれぐらいずっと動くんで。すごい。今回のね、ドッキリで使わせていただいたこちらの製品ですけど、動画の、あ、はい、これドッキリ？あ、これドッキリっすよ。続けて。あ、続けていいですか？はい、こちらの商品ブルーティーのこのバッテリーですね、動画の概要欄にURL 貼ってあるので、詳しくはね、そちらの方からね、確認していただければと思います。じゃあ奥さん、次回はこれでキャンプ場行きませんか？行こう行こう行こう。なんならね、キャンプ場じゃなくてもその辺の河原でも快適に過ごせる。あ、多分どこでも快適だと思う。マジでやばいね本当に。テントもいらんし。テントいらないね。なんかもうただ車の中で飯食う人になっちゃう。あー、いいんじゃない？いいか。うん、今回のドッキリ欲しいいくつですか？星も取れられたの僕なんですけど。ドッキリのほら車改造もあるからさ。あ、もう5ですね。5ですね、ありがとうございます。でしょうね、はい、はい、そんじゃあ、はい、ごゆっくり。はい、じゃあ次パン食べます。はい、サッカーでも見ておいてください。あ、推薦の続き。あ、推薦の続き。はいはい、じゃあね。はい、バイ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。